ネルソン川、流域ネルソン川とは、北アメリカ大陸の北東部を流れる河川の一つである。ネルソン川は、カナダのマニトバ州内をおおむね北東方向に流れ、最終的に北極海の一部であるハドソン湾へと注いでいる。川の全長は約6 6 4トルに過ぎないものの、この川の起点であるウィニペグ湖へは、 カナディアンロッキーなどからも川が流れてきているため、ネルソン川水系で考えたときは、カナダのアルバータ州の南西端部からサスカジュワン州を横断し、マニトバ州を北東方向へと流れるという長大なものとなる。また、ウィニペグ越えは、レッド川のようにアメリカ合衆国側から国境を越えて流れ込む川も存在し、これらの川もネルソン川水系に含まれる。 ウィニペグ湖北から出たネルソン川はまず、プレーグリーン湖に入る。そこから、流路は二つに分かれる。西側は、キスキタジス湖、キスキット湖を通過して、クロス湖に入る。東側は、リトルプレーグリーン湖、パイプストーン湖を経て、クロス湖に入る。リトルプレーグリーン湖、パイプストーン湖間につながる川にエチマミシュ川があり、この川は、ヘイズ川へとつながっている。 またプレーグリーン湖、リトルプレーグリーン湖間には別の流路ジャック川がある。東西の水路で囲まれた場所は、ロス島という。その先は、シピウェスク湖、スプリット湖、ステファンズ湖を経由し、ヨークファクトリーでハドソン湾へ注ぐ。スプリット湖でバーンとウッド川が、スプリット湖の上流でグラス川が合流する。プレーグリーン湖など、 クロスコシピウエスクコスプリットコカリューより記載インは川の途中にある湖。ありがとうございます。